こんにちは、料理教室のぼんちゃんです。今日はミニトマトの種を出さずに半分にカットする方法をご紹介します。この方法をマスターするとトマトのマリネやサラダ、つくおきなんかにも種が出ることがなく、見た目にも綺麗に仕上がりますので、ぜひやってみてください。別動画には普通のトマトの切り方もご紹介していますので、ぜひそちらをご覧ください。URL は概要欄に貼っておきます。ミニトマトは種のお部屋が2つあります。間に壁があるので、ここをカットしていきます。トマトのお尻を見てみます。後ろから見ると、ここに黄色い線が1本入っているのがわかります。種はここから出ているので、お部屋がこことここにあることになります。なのでカットしていくのは壁のあるこの部分になります。ではここを切ってみたいと思います。まずヘタを取ります。黄色い線がこうやって入っているので、垂直にここを切ります。いい感じにカットできました。真ん中がスパッと切れるととっても気持ちいいです。こんな感じでかなりの確率で種を出さずに切ることができます。ぜひやってみてください。このチャンネルでは、料理がもっと楽しく楽になる料理術を娘に伝えたいレシピ集とともにお届けしています。この投稿が参考になりましたら、いいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。